ってるこれ。あ、同じか。よし。おお。
しゃ。ここで一句。サバ缶に感じた無限の青い海。ティッシュ心の俳句。私ティッシュが気になるお店を紹介するほっとけないよのコーナーです。今日紹介するのは愛知県一宮市のパン屋さん、パンと蜜です。焚き火で炙っていたバゲットもこの店で買いました。香ばしくて噛めば噛むほど味が広がる奥深い味、一度試してはいかがでしょうか。気になる方は詳しくはパンと蜜で検索してみてください。そんなわけでごちそうさん。